이 미친 여주가 컴퓨터를 강탈하는 방법. 何をするんだ。この写真を校内にばらまかれたくなかったらとっとと耳揃えてパソコンよこしなさい. 거기다 푸원을 억지로 바니걸을 입히더니 교문 앞에서 선전하다 선생님에게 연행됐죠. 어디서 또 이상한 애니를 가져온 거야. 평소 따분한 생활을 하고 있던 오늘의 남주. 고등학교에 와서도 평범하게 지낼 생각이었지만 東中出身鈴宮春日ただの人間には興味ありませんこの中に宇宙人未来人異世界人超能力者がいたら私のところに来なさい以上 그것이 괴짜 스즈미야르와의 첫 만남이었습니다. 結果から言うとそれはギャグでも笑いどころでもなかった。春日はいつも大マジなのだ。 중학교 시절부터 괴짜로 유명했던 하루이 매일매일 헤어스타일이 바뀌질 않나. 남학생이 있는데도 대놓고 옷을 갈아입질 않나. どうやら男子生徒のことはジャガイモくらいにしか思ってないらしい。 거기다 학교에 있는 모든 부활동에 참가했던 하루이. 毎日参加する部活動を気まぐれに変えた挙句結局どこにも入部することはなかった。何がしたいんだろうなこいつはよ。 그런 하루이가 계속 신경 쓰였던 남주. 하루이에게 말을 걸어 수다를 떨었는데 おいキョン、お前どんな魔法を使ったんだ？何の話だ？俺鈴宮があんなに長い間喋ってるの初めて見るぞ。お前何言ったんだ？私がいくら話しかけても何も答えてくれない鈴宮さんがどうしたら話すようになるのかコツでもあるの？わからん。でも安心したその調子で鈴宮さんをクラスに溶け込めるようにしてあげてね 다음 날은 자리를 바꾸는 날이었는데 개주장 마냥 하루이의 앞자리에 앉게 되었고 함께 수다를 떨며 친해지게 되었죠. 그러던 어느 날 気がついたないんだったら自分で作ればいいのよだから何を？ 部活よ 평소 우주인, 미래인, 초능력자 같은 인물을 찾았던 하루이. 직접 동아리를 만들어 그들을 불러낼 생각이었죠. 그 부활동에 강제로 참여하게 된 남주였고 문화부 동아리를 탈취하려고 했으니 じゃあ文芸部なんだろ？でも今年の春に3年生が卒業して部員ゼロ新たに誰かが入部しないと休部が決定していた唯一のクラブなのよでこの子が1年生の新入部員あの子はどうするんだよ。別にいいって言ってたわよ本当かそりゃ。 長門由紀 어째 별 상관없다는 태도를 취하는 유키. 결국 문예부방을 탈취하는 데 성공합니다. 다음 플랜은 부원들을 모으는 것이었는데 いやーごめん遅れちゃった捕まえるのに手間取っちゃって紹介するわ朝比奈みくるちゃんよ 2학년 선배를 잡아온 개또라이 하루이. 그 이유는 단순히 귀여워서였고 それだけじゃないのよちっこいくせにほら私より胸でかいのよロリ顔で巨乳これも萌えの重要要素の一つなのよ 성희롱 잔뜩 당하며 얼떨결에 부원이 되어버린 미쿠루. 그리고 하루이가 생각한 동아리의 이름은 SOS 団世界を大いに盛り上げるための鈴宮春日の団、略して SOS 団である。そこ笑っていいぞ。 그 동아리니까 제대로 해버리는 이 녀석. 컴퓨터가 필요하다며 컴퓨터부에 쳐들어오더니 何をするんだ。この写真を校内にばらまかれたくなかったらとっとと耳揃えてパソコンよこしなさい 그 극악무도한 협박에 굴할 수밖에 없었고 결국 컴퓨터를 얻는데 성공했죠. さて次に待ってたのは 그 사이트를 만드는 작업조차 남주에게 짬 처리를 시켰으니 ところでどんなことを書けばいいんだ？何しろ俺は SOS 団が何をする団なのかまだ知らないのだ。 사이트 제작에 막혀 푹 퍼져있던 그때 これ貸すから 무슨 이유에선지 책을 빌려준 유키였죠. 이후엔 신나서 쇼핑백을 들고 온 하루이는 じゃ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 ーんこれ着てビラ配りに行くのよバニーガール 들어오자 강제로 미쿠루를 벗기려 들더니 억지로 바니걸로 갈아입힙니다. 行くわよみくるちゃんごめん正直たまりません。それ情熱持て余す。まだ体温が残ってる。生々しい。 물론 그 미친 바니걸 선전은 선생님에게 바로 제지당했죠. キョンくん私がお嫁に行けなくなったらもらってくれますかなんと言うべきか。
朝比奈さん、その後ろ姿はまるで受験に失敗した浪人生か、はたまた一戸建てを無理して買った直後にリストラされたサラリーマンのようですよ。次の日、鈴宮春日の名は有名を超越して全校生徒の常識にまでなっていた。 괴짜 행동으로 유명해진 건 좋지만 그 이상한 동아리를 들어갈 학생은 없었죠. あ、いや、まだだけど。帰ったらすぐ。分かったよ。 그 말에 이전에 빌려줬던 책을 읽는데 거기서 웬 책갈피가 떨어졌으니 그 탓에 오지게 밟아 약속 장소에 갔고 그곳엔 기다리고 있는 유키가 있었죠. 今日でよかったのか。ひょっとして昨日も待っていたとか。 그러자 자신의 집으로 들어가는 유키. 거기서 폭탄 발언을 하는데 鈴宮春日と私は普通の人間じゃない。この銀河を統括する情報統合思念体によって作られた対有機生命体コンタクト用ヒューマノイドインターフェース。それが私。はい。通俗的な用語を使用すると宇宙人に該当する存在。宇宙人。私の仕事は鈴宮春日を観察して入手した情報を統合思念体に報告すること。生み出されてから3年間、私はずっとそうやって過ごしてきた。この3年間は特別な不確定要素がなく、至って平穏。でも、最近になって無視できないイレギュラー因子が鈴宮春日の周囲に現れた。それが、あなた。待ってくれ。正直言おう。さっぱりわからない。信じて。そもそもなんで俺なんだ？あなたは鈴宮春日に選ばれた。鈴宮春日は意識的にしろ無意識的にしろ、自分の意思を絶対的な情報として環境に影響を及ぼす。あなたが選ばれたのには必ず理由がある。 대충 요약하면 은하를 총괄하는 정보통합 사념체가 있고 이레귤러인 하루이를 관찰하려며 파견된 로봇이 바로 유키라는 거. 그리고 그 로봇은 여러 대 있다는 것이었죠. あなたは鈴宮春日にとっての鍵。危機が迫るとしたら、まずあなた。 물론 그 말도 안 되는 얘기에 망상병으로 결론 짓습니다. 来たわよ、待望の転校生。すごいと思わない？謎の転校生よ。間違いない。 그러자 바로 전학생을 데려온 하루이. 小泉いつきです。よろしく。 갑자기 이뻐하게 된 전학생 코이즈미. 5명이 되며 정식으로 부활동이 되었죠. 근데 어째 하는 짓이 다를 바가 없었으니 超やを引いて、エプロン握りしめて。ほらもっと笑って。 그러자 좀 더 섹시하게 간다며 미쿠루를 괴롭히는 하루이였죠. では、これより SOS 団第1回ミーティングを開始します。 전설적인 SOS단의 첫 번째 활동. 바로 밖에 나가서 수수께끼 현상을 찾는 것이었죠. 春日の提案はこうだった。二手に分かれて市内を探索。不思議な現象を発見したら携帯で連絡を取り合う。以上。 제비뽑기로 미쿠루와 짝이 된 남주였는데 キョン、分かってる？デートじゃないのよ。真面目にやるのよ。いい？分かってるよ。 그렇게 탐색이라는 명목에 데이트를 하게 된 둘이었으나 お話ししたいことがあります。私はこの時代の人間ではありません。もっと未来から来ました。今度はなんだ3年前、大きな時間振動が検出されたの。調査するために過去に来た我々は驚いた。どうやってもそれ以上の過去に遡ることができなかったから。 그 시간 진동의 원인은 바로 하루이였고 감시역으로서 미쿠루가 파견된 것이었죠. これから春日はどうなるんです？禁足事項です。未来から来たなら分かりそうなもんですけど。禁足事項です。一個だけ聞いていいですか？なんでしょう。あなたの本当の年を教えてください。禁足事項です。 이후 하루이에게 전화가 와 집합하게 되었는데 뭔가 가까워진 둘을 탐탁지 않아 하는 하루이였죠. 따라서 제비뽑기를 한 번 더 진행했는데 이번엔 유키와 같은 팀이 되었으니 この前の話だが何？な。なんとなく少しは信じてもいいような気分になってきたよ。そう。 어쨌든 유키와 함께 도서관에서 시간을 때우기로 했지만 깜빡 잠이 들어 집합 시간을 놓쳤으니 今何だと思ってんのよ、このバカ。すまん、今起きたとこなんだ。このアホだらけ。 집합 장소로 가자 개빡친 하루이가 있었고 今日は話を聞いてくれてありがとう。 라면서 상냥하게 속삭이는 미쿠루였죠. 그 탓인지 계속해서 화가 나 있는 하루이. 다음날에도 그 기분이 이어졌으니 この日一日中春日のダウナーな不機嫌オーラを背後から浴び続けた俺は山火事をいち早く察知した野ネズミのように物質棟へ避難した。 그러자 미리 와 있는 코이즈미. 어김없이 이 녀석 역시 보통 인간은 아니었죠. お察しの通り超能力者です。本当はこんな急に転校してくるつもりはなかったんですが状況が変わりましてね。僕が所属する機関には他にも超能力者がいます。そして我々は3年前の発足から鈴宮さんを監視している。事の発端はその3年前
その時何かがあった。僕の身に超能力としか思えない力が芽生えたのもその時です。3年前と春日がどう関係あるんだ。実はこの世界はある存在が見ている夢のようなものなのではないかというのが機関のお偉方の考えです。そしてそれは何分夢ですから、その存在にとって我々が現実と呼ぶこの世界を創造し改変することは時義に等しい。そんなことのできる存在を我々は知っています。それが春日か。人間はそのような存在のことを神と定義しています。とうとう神様にまでされちまったぞ春日。 SOS단의 우주인, 미래인 초능력자가 모인 건 모두 하루이가 말했기 때문에 일어난 일이었고 3년 전 세계를 재구축한 당사자가 하루이라는 것이었죠. まあいい。でお前らは春日をどうするつもりだ。この世界が神の不況を買ってあっさり破壊され作り直されるのを防ごうというわけです。体制は軽々しく手を出すべきではないという意見で占められています。彼女はまだ自分の本来の能力に気づいていない。ならばそのまま気づかぬよう生涯を平穏に送ってもらうのがベターだと考えているわけです。 요약하면 하루이는 생각하는 대로 세계를 구축하는 신에 가까운 존재고 세계가 파괴되는 걸 막는 조직이 바로 초능력자 기관이라는 것이었죠. 물론 남주에게는 한낱 여고생으로밖에 보이지 않았으니 鈴宮、前にも言ったかもしれないけどさ、見つけることもできない謎探しはすっぱりやめて普通の高校生らしい遊びを開拓してみたらどうだ。 평범하게 연애라도 해보라는 남주였지만 연애 감정은 그저 정신병이라며 회의적인 얘기를 늘어놨으니 鈴宮さん、恋煩いでもしてるのかしら。それはない。鈴宮が思い立ったように恋したり、鈴宮の望んだようなパーッとした事件が起こったりするなんざそうそうあってはならないんだよこの世で。 는? 어째 남주에게 일어난 대박 사건? 뭔가 고백 느낌 나는 쪽지가 신바람에 들어있었고 그 주인공은 바로 반장이었죠. 入ったら。お前か。そう、意外でしょ。何も変化しない観察対象に私はもう飽き飽きしてるのね。だからあなたを殺して鈴宮春日の出方を見る。 그러자 빠꾸 없이 남주를 죽이려 드는 이 녀석. 도망치려 했지만 출구가 사라졌으니 今この空間は私の情報制御下にある。出ることも入ることもできない。 발버둥을 쳐봐도 전혀 소용이 없었고 그녀에게 살해당하기 직전 中戸。邪魔する気？この人間が殺されたら間違いなく鈴宮春日は動く。これ以上の情報を得るにはそれしかないのよ。あなたは私のバックアップのはず。独断専行は許可されていない。私に従うべき。 그러자 백업을 폐기한다며 싸우기 시작하는 둘. 공간을 지배하고 있기에 너무나 강력한 반장이었지만 들어오기 전 미리 붕괴인자를 심어놨던 유키. 결국 반장을 폐기하고 현실 세계로 돌아옵니다. 本当に大丈夫なのか。処理能力を情報の操作と改変に回したから、このインターフェースの再生は後回し。メガネの再構成を忘れた。してない方が可愛いと思うぞ。俺にはメガネ属性ないし。朝倉涼子は転校したことにする。 그러자 리얼루다가 전학간골로 돼버린 반장이었고 대박 사건이라며 눈을 빛내는 하루이였으니 謎の転校生が来たと思ったら、今度は理由も告げずに転校していく女子までいたのよ。これは調査の必要ありね。これ以上余計な仕事を増やさないでほしい。 그와 별개로 또 신발장에 쪽지가 들어있던 남주. PTSD 오지게 올 뻔했지만 다행히 미쿠르가 보낸 것이었고 그녀가 있는 곳으로 왔는데 어째 조금 성숙해 보인다. 朝比奈さんのお姉さんですか。私は私、朝比奈みくる本人です。ほら、ここに星型のほくろがあるでしょ。徳森。これで信じた？信じるも信じないも俺は朝比奈さんのほくろの位置なんか覚えちゃいない。あれ？でもここにほくろがあるって言ったのキョン君だったじゃない。私自分でも気づいてなかったのに。やだ、今、そっか、この時はまだ。どうしよう。私とんでもない勘違いを。ごめんなさい。今の忘れてください。そう言われてもな。 어쨌든 전할 말이 있어서 무리하게 찾아온 미쿠르였고 제약 때문에 자세한 걸 말하진 못하지만 백설공주를 기억하라는 그녀였죠. 詳しく教えてもらうわけにはいかないんでしょうね。ごめんなさい。でもヒントだけでもと思って。これが私の精一杯。じゃあもう行きます。最後にもう一つだけ。私とはあまり仲良くしないで。俺にも一つ教えてください。朝比奈さん、今年いくつ？禁足事項です。それはまるで見るものすべてを恋に落としそうな笑顔だった。 이후엔 하루에게 이들려 반장의 주사를 나온 남주였는데 정보 조작이 잘 된 탓에 의미 있는 정보를 얻지 못했죠. 俺もう帰っていいか。あんたさ、
自分がこの地球でどれほどちっぽけな存在なのか自覚したことある？何を言い出すんだ。 초등학교 시절 야구를 보러 갔던 하루이 그 정도의 많은 사람을 본 적이 없기에 충격받았던 그녀였고 자신의 존재가 보잘것없다고 느껴졌죠. 夜歯を磨いて寝るのも朝起きて朝ごはんを食べるのもどこにでもあるみんながみんなやってる普通の日常なんだと思うと途端に何もかもがつまらなくなった。 따라서 중학교에 들어가면 바뀌겠다고 결심한 하루이 특별해지기 위해 괴짜짓을 해봤지만 소용이 없었고 지금 역시 마찬가지였죠. 春日の背中は無言でついてくんなと言ってるような気がして、俺はただひたすらに春日の背中が見えなくなるまでその場に立ち尽くしていた。 이후엔 코이즈미가 남주를 찾아와 어디론가 이동하는데 그가 데려온 곳은 현실 세계와 단절된 폐쇄 공간이었죠. 閉鎖空間は全くのランダムに発生します。1日おきに現れることもあれば何ヶ月も音沙汰なしのこともある。ただ一つ明らかなのは鈴宮さんの精神が不安定になるとこの空間が生まれるってことです。言うなれば僕には鈴宮さんの理性を反映した能力が与えられているのです。 그러자 폐쇄 공간에 발생한 거대 괴물 그것은 하루이가 스트레스를 받으면 발생하는 것이었고 그걸 처리하는 게 초능력자의 일이었죠. 요약하면 최근 하루이가 스트레스를 많이 받고 있다. 하루이가 현실 세계를 부정하게 되면 세계는 멸망한다. 그리고 그 스트레스의 원인이 바로 남주이다. 뭐 이런 얘기였죠. 이후에도 하루이의 시큰둥한 태도는 계속해서 이어졌고 미쿠루와 꽁냥들은 남주를 보자 何やってんのあんたたち。あんたメイド萌えだったの？何のこった。着替えるから。好きにしたらいい。着替えるって言ってるでしょ。だから出てなんだあいつ、教室でも堂々と着替えをっ始めるくせに。結局普通といえば普通の毎日だった。やりたいことも取り立てて見当たらず、何をしていいのかも知らず、時の流れるままのモラトリアムな生活、当たり前の世界、平凡な日常。そうさ、俺はこんな時間がずっと続けばいいと思っていたんだ。そう思うだろ普通。だが思わなかった奴がいた。決まっている。鈴宮春日だ。 그러자 그날 밤 어째 하루이와 같은 꿈에 들어와 있는 상황 그리고 그곳은 코이즈미와 갔던 폐쇄 공간이었죠. とりあえず学校を出よう。どこかで誰かに会うかもしれない。あんたあんまり驚かないのね。驚いてるさ。特にお前がここにいることにな。 밖으로 나가려 했지만 어째 막혀 있었고 선아 역시 먹통이었으니 さっぱりわからない。ここはどこでなぜ私はこんな場所に来てるの？おまけにどうしてあんたと二人だけなのよ。知るものか。探検してくる。あんたはここにいて。すぐ戻るから。 그리고 그 사이 남주 앞에 등장한 코이즈미 正直に言いましょう。これは異常事態です。とうとう鈴宮さんは現実世界に愛想を尽かして新しい世界を創造することに決めたようです。つまり世界崩壊の危機ですね。我々の組織の上の方は強行状態ですよ。神を失ったこちらの世界がどうなるのか誰にも分かりません。鈴宮さんが慈悲深ければこのまま何事もなく存続する可能性もありますが、次の瞬間には無に帰する可能性もあり得ます。なんだってまた。さーて、ともかく鈴宮さんとあなたはこちらの世界から完全に消えています。そこはただの閉鎖空間じゃない。鈴宮さんが構築した新しい時空なんです。もしかしたら今までの閉鎖空間もその予行演習だったのかもしれませんね。 즉 이건 하루이가 원하는 상황이었고 세계에서 유일하게 함께 있고 싶다고 생각한 인물이 바로 남주였죠. そろそろ限界のようです。このまま行くとあなた方とはもう会えそうにありませんね。俺たちはもうそっちに戻れないのか。鈴宮さんが望めば、あるいは可能性は薄いですがね。ああ、そうそう、朝日奈に来ると長門駅からの伝言をことづかっていました。朝日奈に来るからは謝っておいてほしいと言われました。ごめんなさい、私のせいですと。長門駅からはパソコンの電源を入れるようにと。 따라서 컴퓨터를 키는 남주였는데 유키가 남긴 마지막 전원은 どうしろってんだよ長門。小泉。 그 순간 태어난 커다란 괴물 그걸 보고 너무나 기뻐하는 하루이였죠. なんだろう本当。この変な世界もあの巨人も。 진심으로 이 세계를 마음에 들어하는 하루이 그리고 진심으로 원래 세계로 돌아가고 싶은 남주. こんな状態に置かれて発見したよ。俺はなんだかんだ言って今までの暮らしが結構好きだったんだな。元の世界のあいつらに俺は会いたいんだよ。意味わかんない。あんただってつま
わんない世界にうんざりしてたんじゃないの？あのなハルヒ、お前は知らないだろうけど世界はお前を中心に動いていたと言ってもいい。お前が知らないだけで世界は確実に面白い方向に進んでいたんだよ。 하지만 여주를 설득시킬 좋은 방법이 떠오르지 않는 남주. 머리를 굴리던 중 문득 생각난 키워드는 何を？俺実はポニーテール萌えなんだ。いつだったかのお前のポニーテールは反則的なまでに似合っていたぞ。バカじゃないの？ 그리고는 빠꾸 없이 키스하는 남주. 그와 동시에 꿈에서 깨며 현실로 돌아옵니다. か、ここはすでに元の世界ではないとか、ハルヒによって創造された新世界なのか。だったとして俺にそんなことを確かめる術はあるのか。よう、元気か？元気じゃないわね。昨日悪夢を見たからおかげで全然寝れやしなかったのよ。今日ほど休もうと思った日もないわね。そうかい。ハルヒ何？似合ってるぞ。 그렇게 기존의 세계를 지킨 남주. 다시 평화롭게 SOS단으로 복귀합니다. 胸のここのとこに星型のほくろがありますよね。何やってんのあんたたち。みくるちゃん、着替えの時間よ。